はい、皆さんこんにちは。今日紹介するトミカはこちら、東京オートサロン2019ホンダシビックタイプ R を紹介します。はい、しっかり見ていきます。このトミカは東京オートサロン2019の開催記念トミカのホンダシビックタイプ R です。ボディカラーの方は全体的にブラックのように見えるけど、ちょっとメタリックが入ってるね。フロントの方から見ていくとこんな感じだね。中央の部分にはホンダのエンブレムがプリントされてあって、ヘッドライトはクリアパーツになってます。やっぱりシビックタイプ R のこのグリルの細かさはかっこいいね。でフロントスポイラーの部分には赤いラインが入ってるね。かっこいいね。でボンネットの方を見ていくとこんな感じだね。特にこの辺りにはプリントはないね。だけどちょうどこの辺で見るとメタリックがよくわかるかな。でルーフの方を見ていくとこんな感じだね。東京オートサロン2019のロゴがプリントされてます。で助手席側を見ていくとこんな感じだね。特にこの面にはプリントはないけど、やっぱりシビックタイプ R のかっこよさは出てるね。下の部分には赤いラインが入ってて、ホイールのリムの部分がレッドのメタリックなので、このラインのレッドとちょうど似合ってるね。で後ろの方を見るとこんな感じだね。中央の部分にはホンダのエンブレムと、この部分にはシビックで、こちらの方にはタイプ R っていうプリントがされてます。やっぱりこのアンダーの部分にはレッドのラインがあるね。テールランプの部分はレッドとシルバーの塗装になってます。マフラーの部分もいい感じだね。運転席側はこんな感じだね。助手席側と同じデザインになってます。でこのまま上の方を見ていくとこんな感じだね。ルーフの部分のロゴの部分がやっぱりブラックだとすごく目立つね。でリアスポイラーの部分はこんな感じになってます。内装の部分はこんな感じだね。ちょっとブラックで見づらいけど、シフトノブのあたりもしっかり作られてるね。でタイヤの部分はサスペンションがついてます。でギミックはそれ以外のアクションはないね。で裏の方を見ていくとホンダシビックタイプ R ナンバー58番の2017年のシャーシーになってます。こうやって見てみるとボディカラーの方はパッケージで見るとブラックっぽく見えたけど、メタリックのブラックだね。少し明るめの塗装になってます。で形の方は通常トミカと同じ形になるのかな。ちょっと比べてみます。こんな感じだね。オートサロン2019の限定トミカと、こちらはシビックタイプ R の初回特別仕様だね。やっぱり形状自体は同じになってて、フロントスポイラーのこのアンダーの部分のレッドのラインも同じだね。だけどボディカラーの違いでまた一つバリエーション増えていいね。で通常版は確かホワイトだったよね。こんな感じでカラーバリエーションが増えていくっていうのもまた面白いね。こうやってフロントの部分しっかり見てみると、ヘッドライトのこのクリアパーツの部分が初回版の方はちょっと上の方がブラックで塗装がされてあるんだね。オートサロンの限定バージョンの方はクリアパーツ単体になっちゃってるのかな。こうやって見てみると初回版のヘッドライトのシャープさが出てるのかな。でリアの部分を見てみると、テールランプはここまでぐるっと赤で塗装はされてあったんだね。初回特別バージョンだとちょっとその辺が分かりづらかったかな。リア周りもかっこいい一台になってると思います。箱の方は正面のパッケージにシビックタイプ R の写真だね。この部分に東京オートサロンのロゴがプリントされてます。で側面の方はこんな感じだね。でここにホンダのライセンスがプリントされてます。で裏の方はこんな感じになってます。はい、今日は東京オートサロン2019開催記念トミカのホンダシビックタイプ R を紹介しました。でボディカラーの方はパッケージで見るよりも手に取ってみると少し明るめのブラックのメタリックだったね。
で個人的にはもう少し暗めのブラックのメタリックが良かったかな。だけどかっこいい一台になってると思います。でこの開催記念トミカは定価が1つ700円ぐらいだったかな。でオートサロン開催期間中は品切れ情報とかはなかったので、おそらくオークションサイトでもそこまで高値にならないんじゃないかな。で会場ではこの開催記念トミカのレジ待ちの行列は1時間以上も続いてたみたいだね。会場で並んだ方はすごい大変だったんじゃないかなと思います。で開催記念トミカの残り2台だね。こちらの方はまた後日レビューを上げていきます。この3台とプラスして 86BS だね。こちらの方は先日レビューを上げたのでリンクの方を上に貼っておきます。で以前東京モーターショーで限定トミカっていうのは発売されたけど、開催期間が終わったらトミカショップとかでも販売されてたね。今回もそういうのがあるのかどうか注目して見ていきたいと思います。はい、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。またチャンネル登録の方もお願いします。今日もおしまいです。バイバーイ。